運転手さん、すいません、東大阪の高井田の方までお願いします。はいはい、高井田方面ですね。はい、お願いします。高井田方面の、ゴルフドームはもうなくなりましたよ。ゴルフドームですか、うん、どこら辺にあったんですか。打ちっぱなし場のゴルフドームはもう高井田方面にあったやつはもうなくなりましたよ。なんでそれを言うあ、そうなんですか。大丈夫ですか。はい、大丈夫です。ティッシュです。ありがとうございます。いやー、でも最近ね、はい、だいぶ暖かくなってきましたよね、本当にね。もうそうですね、もう春ですね、うん、そうですね、うん、暖かくなるとお客さんって増えますか。あー、まあでも確かにね、逆に言うとでも冬場の方がこの、うん、なんか歩くの寒いから乗ってしまえみたいな感じのね、そういった意味でも冬場の方が多いかも。ウェットティッシュです。いらん。ウェットティッシュまでもらえるんですね。はい、ありがとうございます。飴どうですか。そんなにいらんの。飴ですか、はい、じゃあください。あ、うちの嫁が練ったやつです。うわ、気持ち悪い。手作りの飴。手作りのうちの嫁が練ったやつです。ありがとうございます。美味しいですよ。美味しいです。生姜が効いてて黒いタイプの、どうですか。はい、お客さん、最近景気の方はどうですかね。景気ですか。はい、いやー、厳しいですね。そうですか。はい、うん、どうですか、増税の件については。いやー、でももうちょっと大きい買い物しとけばよかったなと思って。ああ、今のうちにね。そうです。なるほどなるほど。はい、でもタクシーはね、いざという時に乗ってしまいますもんね、うん、チーズケーキ食べます。めっちゃくれる。いただけるんですか。一応、はい。あ、じゃあ、はい、よろしいですか。はい、大丈夫です。あ、そうですか。はい、すいません。断られて。いや、まあまあ、でもね、はい、国際情勢も大変じゃないですか。はい、ね、ロシアがウクライナにね、干渉してる問題とかね。はい、どう思いますか。いや、平和になればいいと思いますけどね。ラザニア食います。ラザニア。ラザニア。ラザニアどうですか。ラザニアもう大丈夫です。あ、思いますか。はい、断られてるやろ、恥ずかしい。iPhone カバーです。 iPhone カバー。こタクシー iPhone カバー。 iPhone カバーです。いいですか。はい、買ったばっかりなんで大丈夫です。あ、大丈夫ですか。はい、わかりました。ありがとうございます。断られてんのね。最近のでも若い子あれですよね、結婚しませんな、ほんまにね。あ、そうなんですね。少子化とも言われてますしね。もうどうですか、結婚考えてます。まだ結婚はしたいんですけど、まあもうちょっとこういろんな人とこう知ってから、いろんな人を知ってからでいいかなって思います。いや、でもまあ早く結婚した方がね、やっぱりね。はい、その参観日の時にやっぱりそのお母さんがね、はい、あのお前んとこのお母さん、お前ババアやないかみたいな感じになりますよ、ほんまにね。ああ、そうですかね。石鹸です。で石鹸。どこの石鹸ですか。あの牛乳石鹸ですよ。ああ、ありがとうございます、はい、ちなみに運転手さんは結婚とかしてるんですか。そうです、私はね、一応あの結婚はしてますよ。そうです、はい、キャノーラ油です。キャノーラ油どうですか。一つどうですか。いいですか。じゃあいただきましょうか。一つ、ね、はい、天ぷらとかにね。そんな声マジだよ、お前も怖い。どうぞどうぞ。車です、どうぞ。車乗っていってください、どうぞ。車です、どうぞ。最終的にどうぞ。結婚してますけどもね、はい、お姉ちゃんのためやったら、はい、今すぐにでも離婚しますよ。あ、大丈夫です。結婚します。大丈夫です。